今回ここに集めた3台の SUV は、日本の代表的な C セグメントの SUV なんですけども、最近は普通のファミリーカーを見ても少し背の高い SUV の方に、ポストファミリーカーが移行しているような感じですね。私自身も普通の背の低い車に乗るよりもちょっと背の高い車に乗っていた方が、実際の街中環境でも視界性能がいいし、安心して快適に移動できると思います。実は CX5 だけ広報車の関係で AWD ではなく FF 車なんですけども、それもかなり売れてるモデルですから、この3台の SUV を使いながら、ゼロ時安全から含めた車の総合安全性能を評価してみたいと思います。今日は車を動かすときに居ざまに入ってこういうふうに、大体僕らのテストと同じで。いや、こっちこっちこっち。これ見える。見えない。さあ、マツダ CX5、フルスカイアクティブテクノロジーはこの CX5 から始まったんですけど、もうすでに2年経ったので、フェイスリフトしたわけですね。ペダルがオルガンペダルが始まってドラポジもいいということで評判だったんですけども、今日ちょっとアクセラから乗り換えるとこのシートがちょっと柔らかいかなって感じですね。街中乗ってる時はいいんですけど、ちょっとこのコーナリングしたりレーンチェンジするとこの背中のあたりがぐにゅっとちょっと柔らかい感じがあって、シートの背中のサイドサポートの剛性がちょっと足りないかなと思います。で、あとドラポジもアクセラと比べるとちょっと、ハイトの位置がシートの背が高いですから、ちょっと上から足が降りていくような感じで、公園のベンチに座ってる感があるんですね。ヘッドアップディスプレイはまだこの CX5 には当時間に合ってなかったのでないわけですね。視界も非常にこの A ピラーは前の方にずっと行くんじゃなくて、やっぱり実用的にこういうふうに立ってますから、この辺の視界がよく確保されてます。 SUV はドライバーの視界は遠くは良くなるんですけど、どうしても手前が見えにくくなって、特に生活道路の中で背の小さいお子さんが交差点の中で近くにいると SUV からは見えにくくなってしまうんですね。自分は遠くは見えるけど近くは見えにくいっていうのが、この辺の SUV の、特性なので、オーナーは気をつけた方がいいと思います。例えば日産の持っているアラウンドビューモニターみたいなもので、カメラ技術を使ってドライバーに視覚をなくして見せるのかというのもこれからの課題だと思います。いずれにしてもこのカーナビ含めて全体的にはパッケージもいいし、すごく HMI 的にはよくできてるな。ただ唯一残念なのはヘッドアップディスプレイがないので、これは今デミオまでありますから、ぜひ CX5 にも欲しい装備であります。
開けてください。もうちょい。あ、オッケー。はい。見えるね。見えない。見えない。これ。それ。見える。見えない。さあアイサイトがついたフォレスターですね。まずはドラポジチェック、アクセルペダルは吊り下げでかかとストッパーはあるけどちょっとその位置は再考してほしいなっていう気がしますね。あと10ミリアクセルペダルが右にあるといいんですけど、ブレーキペダルもちょっとセンターから体のセンターもうちょっと右側に欲しいなっていう気がしますね。しかしこの視界の良さ、何これっていうぐらい SUV ではもうぶっちぎりで視界いいですね。この視界の良さは何者にも代え難い安全運転ができると思います。さあペダル配置、シート、シートのドラポジ、この辺は十分合格点だと思います。なんとボンネットが見えるじゃないですか。今までの車ってこのダッシュボードが盛り上がってたんでなかなか見えなかったんですけど、実はこれ水平対向エンジンだからこのパッケージができるんですね。でこれが水平対向エンジンの隠し味、エンジンは通常もうちょっと高い位置に上がっちゃうんですけど低い位置にありますから、実は背の高い SUV を作るときに水平対向エンジンはものすごくメリットがあるんですね。でポルシェも水平対向エンジンの SUV は持ってないですから、世界でオンリーワンがこのフォレスターと言えると思います。もともと航空機メーカーなので、キャノピーから撤去を発見しなきゃいけないから視界性能がこだわるというのは、中島飛行機由来のスバルじゃないかっていうのは、私の説なんですけど、とにかくこの辺の SUV は自分が遠くは見えますけど手前が見えなくなるので、こういったところレボーグと同じように三角窓を持ってるというのは非常にいいと思うんですね。ですからパッと直感的に座れて視界がいいというのが大きな特徴ですね。もっとわ、すごい視界。はい。こっちかろうじて見えるかな。これ。それと手前。これ。はい。もうちょい。はい、オッケー。意外とボンネットのダッシュボードが低めで視界は前後に関してはいいですね。前方向に関してはね。ただ、この辺の A ピラーの根っこが裾に富士山みたいに扇形に広がっているので、この辺がちょっともっこいと視界が悪い感じがしますね。ペダルは吊り下げですけど、かかとのところに一工夫があってかかとストッパーみたいなものがあったりとか、ブレーキペダルはちょっと右側にあるような気がしますが、そんなに悪くないですね。シートも、
やっぱ背中のところちょっと CX5 と同じで柔らかいかなっていう感じがしますけど、そんなに悪い感じはしないんですね。もうちょっとヘッドアップディスプレイ含めて、頑張ってほしいなっていう気はしますけども、そういう意味で、合格の最低限の点数のところかなという気がしますけど、